今日午後マツダスタジアムを訪れた九里投手。はい、しました。変わらずです、はい、防御率だったりイニングだったりそういうところはキャリアハイだったので、まあ、そういうところは評価していただきましたし、来年はもっとしっかり投げさせてもらいますということを言わせていただきました、はい。九里投手は先発ローテーションの一角として今シーズンも大きな故障なくチーム3位の8勝をマーク。キャリアハイの174回3分の1を投げるなど、そのタフネスぶりで投手陣を支えました。現状維持の推定年俸1億4000万円プラス出来高で来季3年契約の3年目を迎えます。ずっと言ってますけど、イニングにはこだわりたいと思うので、まあ、170イニング以上投げたのが今シーズンだけですし、まあ、そこは最低目標として、もっと投げれるようにやっていきたいと思います。